い今日も。暑すぎる。できた。乾杯。いただきます。冷え冷え。涼しい。
到着しました。久しぶり。ちゃんとあるよ。すごい育っています。おー、立派に育ってるね。おー、長いのは長いね。45センチとか40センチぐらい。おー、すごい。オタマジャクシがいっぱいいます。しっかり稲は育ってました。よかった。また見に行きます。はあ、レッツゴー。かき氷、かき氷。おー、あれ、頭ずれて頭がずれてる。こうか、あれ、こうか。あ、できた。よし、行きまーす。
せん。美味しそう。いただきます。うん美味しい。冷たっ。
しい。今年も沖縄行きたいな。沖縄。離れとね。おお。ブリ。完成。ここにそうめんを入れます。そしておお回ってる。そしていきます。えい、おお、じゃじゃーん、回転寿司と流しそうめんの完成です。すごいこれかわいい。
いただきます。おお、難しい。うん。ほ。うん、うん、うん。じゃあ一番。いただきます。うん、うん、うん。うん。そうめんが難しい。うん。次さ。うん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 。今日もお疲れ様。よいしょ。あ、真夏も快適だー。